はい、熱処理設備の水質管理専門、冷却塔の水処理や水のかかりつけ医、株式会社セールスエンジンの杉山です。こんにちは。はい、今回はですね、自動ブロー弁についてですねお話をしたいと思います。自動ブロー弁とはですね、水質管理装置、これは電気伝導率計からですね、信号を送って、自動でですね、バルブを開閉する、そして、水の給水を行う、これをですね自動ブロー弁と呼びます。自動ブロー弁はですね、電気伝導率の値がですね、濃縮によってどんどんこう上がってきて、ある一定の数値、設定された数値まで来るとですね、自動で信号を送ってバルブを開くと、そして給水をして、冷却水の水をですね入れ替える。で、冷却水の水の濃度がですね、新しい水によってこう下がってきたら、自動ブロー弁をですね電気伝導率計の値によってストップすると、そういった制御されるバルブのことをですね自動ブロー弁と言います。この自動ブロー弁ですね、まともに作動している時ばかりではなくてですね、たまに不具合によって水がですね供給されなくなる、そういったことがですねたまに起こります。原因の一つとしてはですね、例えばバルブにですねゴミが噛んで、バルブが回らなくなったとかですね、それとかですね、あと、電気伝導率計のですね、設定値を間違って、高くしていく、それとかですね、あと、電気伝導率計 の, スイッチをですね、入れ忘れたと、そういったこともですね、ございます。いずれにしても一定のですね設定された値の中で、自動ブロー弁は開閉したり、閉じたりですね、しますんで、その値をですね外れた数値が電気伝導率計の方にですね、表示されていたら、何らか不具合がですね起こってますんで、その部分の調査がですね必要になります。とにかく水質を管理するためにはこうしたブロー弁一つもですね、ちゃんとまともに作動しないといろんな水の障害を発しますので、日頃からのですね点検というのがとても重要となります。はい、今回はですね自動ブロー弁についてお話をいたしました。熱処理設備のトラブル激減、10年経っても安定稼働、熱処理設備の冷却水の最近冷えが悪いな、水温が上がってきたなとかですね、冷却水がスケールで配管詰まってしまったとかですね、そういったトラブルでお困りでしたらセールスエンジンと検索をいただけますと詳しい情報をご覧いただけます。どうぞよろしくお願いいたします。